こんにちは、つちのこです。マリアンダルイージ RPG やっていきましょう。さあここはジョークエンドクリアしてしまうと、なんと、マメリア王国がなんか変になってしまうみたいなんで、取り逃しポイントがね訪れるみたいなんで、ちょっとマメリア王国のやりたいこと全部やっときましょう。なんだっけ、なんか探すのがあったんでね、確かね、確かここら辺のおじいさんじゃなかったっけ。マメンダムはあと10個、地中に眠ってるマメンダムを10個集めたらお礼をする。背が低いマメンダム、地中に埋まってる。マメ民族は背が低い、背が低い、こうか。でどうしたらいいの。あ、なんだ、何このビッグマーク。どういうことだ。あ、地中に埋まってる。どういうこと。あ、ここビックリマークがトゲトゲしてる。まさか。あ、やったー、マメンダム。なるほどなるほど、ビックリマークがトゲトゲしてんだ。はい、なるほど。いやー、やり方さえ分かればこっちのもんですよ。思いつくまでめっちゃ時間かかったぞこれ。ヒントなさすぎでしょ。よしよし、あとはないかな、向こう側も。よし、ここですね。あ、ここか、上だ、ここは。よしよしよし、これ来たでしょ。ぬお、古代枝豆や文明の輝き、マメンダムが10個揃った。これで私の学説を堂々と発表できるのではなかろうか。君たちには感謝するのではなかろうか。約束通りお礼としてこれを受け取るのではなかろうか。ブラザーズロック、マメンダムを集めたお礼にもらったバッチ、ソロダンプ、ソロジャンプ成功で HP が回復するバッチ。なるほど、 BP が上がる系だね。コーヒー豆もやりたいな。デヘストレート、あの金の豆が必要なんだね。ゼロ個だわ。金の豆ってミニゲームかな。お、こっち、あ、いける、いけない、いけるようになってる場所がたくさんあるよね、多分ね。トロッコ、それはトロッコの景品とかもなんかなかったっけ。10個集めなきゃいけないんでね、豆をね。よし、よし、クリア。進んだステージは1。お主らにデヘ豆をやろう。なかなか珍しい品じゃが、この年寄りにはいらぬものじゃ。おっしゃ、これでしょ。この豆が足りないんだよね、多分ね。スコア15以上。 OK、はい、いけいけいけ。もう危ねえ。よ、あ、でもなんとか15以上いってる。おっしゃ、もう黙っちゃうよ。よう、やったの、やった。これで3個ゲットできてる。よし、ステージ25。うわ、痛い痛い痛い。
もう。おし、ギリギリくらいできたかも。危ねえ。もうわけわかんないよ、最後の方。めちゃくちゃで。よっしゃー、できた。これで3個。今、6個ゲットでして、したよね。集中だ。よし、ぴったりいけた。あー、よしよしよし、21。できたできた。4。やったぜ。わっ、これラストだ。スコア30。え、当たってる？よし。なんで？頑張れ。うわ、むずい。いや、4足りない。いや、難しい。いや、むずいわ、ほんとこのトロッコはむずいわ。いけたいけたいけた、ぴったり。あぶねえ。よかった。はあ、できたできた。進んだステージは5。ようやったの。本当によくやったよ。やった、これでコーヒー豆作れるんじゃない。やったぜ。トロッコもうないよね。おい、なんかあるけど、あ、なんか自由に行けるみたいなステージになってる。91って何？91ってなんだよ。マンマミーヤ。何がマンマミーヤなの？何が、なんでマンマミーヤだったのか。あ、どこまで取れるかみたいな感じか。あの、逃した瞬間に終わったみたいな。でもいっぱいもらえたよ。いっぱい豆もらえるわ、ここ。ま、オッケーオッケー。ま、一応クリアということでね。ふぅ。ヘラヘラグーンに行ってくださいって言ってたな。あ、これか。そういや、離さなくていいんだね、これ。くるっとなったらすぐ離していいんだ。あ、ほんとは強っ。強っ。これか。タイフーンブロス。B、A、B ボタンで、A 連打、練習しよう。いけー。あんま効いてないな、これ。効いてねえな。あ、エクセレントいったよ、でも。あー、なるほど。ここだ。どうだ。わあ、テープ。わあ、いっぱいテープゲットだよ。なんだ？ロックスター？
俺は人手のスタースターブン、よろしく。お兄ちゃん、お前らは俺がここに来てからかれこれ365日目にしてようやく現れた初めての観客だよ。遥か遠く海をまたいでやってきたスターでもいいステージがなければこの通りだよ。とにかくどこかに俺みたいなスターが似合う場所いねえかよ。そう、スターに似合う場所、クリスマスツリーのてっぺんとかいいかもな。でも知ってるよ。何？似合う場所を知ってる？よし、そこに連れてけよ。お前らスーツケース持ってるみたいだし、そのスーツケースに居候させてもらうぜ。スター分を手に入れた。なんでハテナがついてんの？よしよし、これか。これをヤドルフだっけにあげればいいのか。おーい、綺麗な豆の代わりの飾り何かないかね。もし旅の途中で見かけたら持ってきてほしいね。早速見つけたよ。すぐ隣にいた。豆の代わりを持ってきたかね。どうなんだこれ。ぬぬ、ついたかよ。もうマジでクリスマスツリーだぜ。こりゃすげえな。じゃあ早速。うほー、いい眺めだぜ。やっぱステージはこうでねえとな。こりゃ満足の出来だがね。ヤドルフさん、よかったじゃない。やったがね。じゃあ俺にこれ持っていくがね。ブラザーソウルフル、こりゃ満足の出来だがね。これが相当ヤバい装備らしい。ブラザーアタックでエクセレントを出すと BP が回復する。すごいマッチ。これすごい、これヤバすぎでしょこれ。これヤバすぎでしょ。とりあえずちょっとね、アハ豆をゲットしたいんで、アイテムゲッターはそのままにして、ボス戦とかでもうブラザーアタック使い放題じゃんこれ。ワープ土管やってないんですよねここね。なのでちょっと来てみました。久しぶり。ワープ土管を解放させよう。やっほー、私は天才、私は天才。大丈夫か。自分で最近とうとう自分にまで催眠術をかけようとしてるみたい。大変なことになっちゃってるな。こんちんは。ピーチ姫は向かって右側の部屋にいらっしゃいません。なんだこれ。さてと、じゃあまた移動するか。ちょっとアハ豆をゲットしてコーヒーを完成させましょう。全部ね、アハ豆棒は豆の形したやつと戦ったらいいんでね。落とせ。アハ豆を探しとるんじゃ私は。よし、これでしょ。おい、そうそうそう、これを確か何個だっけ、あと7個ぐらいか。頼む、出してくれ。なんかいいので、あー、ハマメ、オッケーオッケー。よっしゃ、あ、ハマメいっぱいゲット。あ、これで10揃ったかも。レベルまでアップしちゃったぜ。よし、BP だ。234、よし。さあ、コーヒー豆を完成させるぜ。よっしゃ、これできるよね。デヘストレートもできるし、アハストレートもできる。作っていきましょう。アハ豆を使ってアハストレートだ。わ、緑色のコーヒー、本当に楽しみ。このイベントがちょっと楽しみ。どうなった？おお、ゲームボーイでまた出てきた。フェッフェッフェ、またしてもモニター越しで登場じゃ。オーナー、今回はこっちへ来るんじゃなかったのか。約束とは破られるためにあるもの。研究が忙しくて手が離せん。また代理人が来るんですかい？もうそんな必要はないぞ。聞いて驚け、このゲームボーイホラーにワープ機能を搭載したぞ。ゲームボーイホラーって、ま、さあモニターの前に新作ドリンクを持ってくるのじゃ。どうぞ。おお、吸い取ってる。なんと、うほほほ、ワープ成功じゃ。ああ、おいしい。これまたしびれるような深い味わいじゃ。なんだこれ。これはわしからのお礼じゃ。暇つぶしに作ったプチ発明品じゃが役には立つじゃろ。
バーチャルゴーグル、おいバーチャルボーイじゃねえかこれ伝説のバーチャルボーイがまさか出てくるとは。次もできますよ。いやー全部集めたぜこれで。ラストはデヘストレートですね。わー金豆トロッコ大変だったな。でも集めやすいですね。どうだ、デヘストレートを手に入れた。お来た本当に。いや今回はちゃんと来たぞ。こうしてここで会うのもずいぶん久い。やいやいやいや、つい、あそうかそうだね、ずっとゲームボーイで来てたからね、そういう久しぶりか。おうおうな。あれはずいぶん影が薄くなっちまって、体の具合でも悪いんですかい。お本当だ薄くなってる。いやいや、わしの最新の発明品、誰でもお化けになれるガウンの実験中なのじゃ。このガウンを着るといつでもどこでも誰とでもすぐにお化けになれるんじゃ。なんだオーナーもついにお化けになっちゃったんですかい。あばばばばば、たとえお化けになろうとも新作ドリンクの味見はできるはず。透明だよでも。これはなんとも儚くおぼろげな味わい、お化けたちに受けそうな曖昧な味のドリンクじゃ。これはわしからのお礼じゃ。なんだろう、コバルトネクタイ。あやべえ、ルイジが吸いに来たぞ。ひえ吸っちゃった。いいの吸って。おいちょっと待ってこれで終わりかと思ったら最後一番下デヘプレス、デヘプレッソがあるじゃねえかマジかよまた浜辺6個はちょっと取ってこなきゃ。レッツゴー、よーしやっと集めたしんどかった。よしこれデヘプレッソやっと出来上がるぜ。さあどうだ、デヘプレッソゲット。ついに最後の新作ドリンクを完成させたようじゃな。これが最後の味見ですぜ。早速一口飲ませてもらおうかの。どうですか、最後なの、最後なんだね。はあ、これが最後の味見だと思うと悲しくて味がよくわからん。大げさだぜ。微妙にほろ苦い味わいがやみつきになりそうじゃ。お化けの研究もはかどりそうな気がしてきたわい。ゲームゴー、ゲームボーイホラー SP。 あ、ほんとじゃん、あれじゃん、ゲームボーイ SP じゃんこれね、アドバンス SP か。さてこれで全てのドリンクの味見は終わったことだし、わしがここに来ることはもうないだろうが、最後にオーナーとして店にこれを置いていこう。なんだ、ああ肖像画。辛いことや悲しいことがあったらこの絵を眺めてわしを思い出すといいじゃろう。店の雰囲気も落ち着いた大人のムードになったじゃろう。店の雰囲気ぶち壊しはい、ということで今回はそうだな、豆エリア城下町の豆ンダム探しとか飾り付けでブラザーアタックのエクセレントを出したら BP が全部戻ってくるっていう素晴らしいバッジとか、コーヒーをね全種類制覇してみました。じゃあ次回こそね、今度はジョークエンドの方に行きたいと思います。ということで今回はこれで終わりにしたいと思います。いや結構時間かかったな今回。よかったらまた次も見てください。土の子でした。